さんこんばんは、なおとエンターテイナーロードの時間がやってまいりました、なおです。さて、今回はですね、歌うためにどんな練習方法をしているのかというのをお見せしたいと思います。僕はですね、YouTube に歌ってみた動画をね、上げております。そこでね、歌うためにどんな練習をしているのか、何をすればいいのかというね、ちょっとね、お見せしたいと思います。僕もね、さすがにね、練習せずにね、歌の動画あげません。さすがに僕は呼吸法とかあるものを使って歌うために準備をしております。それではね、では早速お見せしていきましょうか。では始めていきましょう。 Let's go。 では早速ね、まず一つ目やりたいと思います。一つ目はね、やっぱり腹式呼吸をね、僕はしています。腹式呼吸はですね、吸う時にお腹が膨らんで吐く時にお腹がへこみます。こういう感じですね。というのをね、練習しております。あとですね、僕は腹式呼吸でいろいろと練習方法あります。例えばというのをね、やっております。これはですね、吸うときにを4回やって、吐くときに4回やります。これを交互にね、やっております。で、交互にやって、最初はゆっくりめでやって、そこから徐々にスピードをアップしております。これね、最初やるときはかなりきついと思います。あとはですね、交互にをやっております。これもね、徐々にね、スピードアップしたらね、効果上がります。これがまず一つ目の練習方法です。では続いて二つ目のね、練習方法はこちらです。このパワーブリーズというのをね、使っております。このパワーブリーズはですね、あれなんですよ。有名アーティストさんたちもこれ利用しております。この練習方法はですね、腹式呼吸をね、使います。口に加えます。ね、腹式呼吸するんですよ。まあ、これがね、普通の練習方法です。でも、これをね、ランクアップさせます。僕はですね、鼻をね、押さえます。鼻を押さえながら、これをね、30回やります。こういう感じです。今ね、20回までありましたけど、これね、10回からかなりね、きつくなります。マジできついです。だってもう鼻と口を押さえられたらもうね、きついっすもんだって。あとですね、まあ、仮にこれでやってきついなと思ったら、こちらにね、調節がありますので、こちら調節して自分のやりやすい位置でやっても構いません。もし、使ってみたいなって思う方がいましたら、購入して使ってみてください。僕がですね、歌うための練習方法はこの2点になります。腹式呼吸とパワーブリーズを利用した練習方法です。パワーブリーズはね、結構疲れますね。あれをね、30回で1日朝夜にやってます。もうかなりきついです。あとカラオケで歌う方結構いらっしゃると思うんですけども、カラオケで歌うときに注意してほしいことがあるんですよ。カラオケでね、歌うときにお酒飲まれるじゃないですか。お酒飲んだ後に結構カラオケ歌うじゃないですか。まあなんかそのお酒でね、なんか一気一気って気飲みする人多分いると思うんですけど、その後にね、歌う人いるんですよ。で、それね、あまりね、よろしくないんですね。やっぱり息飲みした後に歌ってしまうと、このね、喉の声帯ね、壊してしまう恐れがあります。僕もね、息飲みはしないんですけど、お酒飲みすぎて、その後歌って、翌日、声ね、出なくなりました。なので、そういうこともあるので、カラオケで歌う際は、お酒を飲まずにね、カラオケ楽しんでほしいと思います。プロのアーティストさんとか、まあ、これからアーティストを目指される方は、特に、そこら辺はね、ご注意ください。はい、ということで今回ですね、歌うためにどんな練習方法をしているのかというのをね、お見せしました。以上、ナオトエンターテイナーロードのお時間でした。またいつかお会いしましょう。以
上、ナオトエンターテイナーロードのお時間でした。またいつかお会いしましょう。バイバイ。もっと強くな僕の手で君を抱きしめて抱きしめて抱きしめてあげよう。